樹高10メートル。開花時期7から10月。分布ほぼ日本全国。公園や寺院、庭園など民家の庭先でも見られる落葉性の中高木です。原産は中国、日本には江戸時代かその前に渡来したと言われています。幹の樹皮が剥げ落ちて滑らかで、名称の猿滑りも猿も滑るから付けられています。花はあまり見たことがなくても名前は聞いたことがあるかと思います。夏の暑い盛りに咲かせる花はとても目立ちます。夏らしい花かもしれません。タイトルの漢字名百日紅ですが、気になった方もいると思います。原産の中国では百日紅、シビと呼ばれ、日本で百日紅は別名になります。百日紅とは長い期間、百日間花を咲かせるところから付けられました。まあ百日間ではありませんが、確かに咲いている期間が長く、また新しい枝から次々に花を咲かせます。真夏の暑い間咲いている印象です。サルスベリの和名はツルツルした幹の見た目から付けられた名前です。樹皮は2ミリほどと薄く、すぐに剥がれ落ちてしまいます。太い幹ほどツルツルしてますね。猿も滑りそうなほど。園芸としても人気があり、いろいろな品種の違いで花の色などの変化があります。また盆栽などもあり、さまざま楽しまれているようです。